ちょっと喉の調子がね。これ座った立って多分立ってです座ったもんですか。今シーズンで16年のプロ野球生活を引退することになりました。本当にこの16年間支えてくださったチームの関係者の方、裏方の方、そして温かい声援を送り続けてくれたファンの方には感謝の気持ちでいっぱいです。長いようで短かった16年間ですが、本当にありがとうございました。お願いします。まず16年間お疲れ様でした。ありがとうございました。引退に至った経緯と誰に相談しどれぐらいの時間を要したのか、そういったあたり簡単にご説明いただけますか。今から2年前に2年契約を結んでいただいて、で去年今年とまあもちろんプレーしていく中で年齢ももちろん自分で考えるし、でもこれはもう、まあ、自分が動ける動けないということはあまり考慮せずというか、まあ、年齢も含めてチームの若い選手たちのことも考え、で実際この2年間がどういう状況に自分がいたかっていうものも考えて、まあ何でしょう、ゆっくりとですけど気持ちの準備はしてた感じですかね、この2年間で。だから引退をするという時にどうしようかな、引退しようかしないかどうしようかなっていう感じの相談というか、まあ、そういうものは基本的にはなかったですね。もう僕はしようとは思わなかったんで、まあ、自分でゆっくり時間をかけて、まあ納得するとかっていうことじゃなく、受け入れ、現実として受け入れていこうっていう感じで、まあ、引退に至ります。まあ、引退という結論を、まあ、ご家族であり恩師であり、はい、まあ、お子様にお伝えになった時の周りの反応っていうのはどうでしたか。いや僕結構まあみんなすんなりそうか、お疲れ様だったなっていう言葉をかけられるかなと正直思ってたんですけど、結構半分ぐらいの人には、まあ、お世話になった方含め、OB の方もそうだし、いろんな方に、まあ、報告というかする中で半分ぐらいの方には、嘘だろって言われて、正直僕は意外な反応というか、お前はまだなんとかして やれるだろう、やれよっていうのを言っていただいたので、なんかお前は本当にそれでいいのかって、お前が本当にそれでいいなら俺はお疲れ様って言うけどっていう言い方をされたので、なんかこう引退の背中を押してもらうつもりがんってなりました。今の話の前、当然こうドラゴンズのユニフォーム以外で現役を探るという選択肢としてはあったと思うんですが、そういった点の決断どうだったんですか。僕の頭にはそのプレイヤーとして違うユニフォームを着てっていうのは、まあ、いろいろなことを考えて 40歳という年齢ももちろん考えてっていうのもありますけど、まあ、そういう形で現役を続けるっていうのは正直ほぼなかったですね。なんでそうやって周りの方に言われたときに、ああそういう可能性を最後まで探るっていうのも一つだし、そういう方も今まで引退された方いっぱいいるしっていうのは思ったんですけど、まあ、でも僕自身の中でプレイヤーとしてよその球団のユニフォームを着るっていうことはまあちょっと考えられなかったですね。
言い方を変えればドラゴンズのユニフォームで現状の年を終えたかったということでしょうか。まあそういうことになりますかね。そんな綺麗なあれじゃ出たかどうか分かんないですけど、まあでも結果的にはここまで来て、ここまで来てっていう思いはありました。ここまで16年40歳まで面倒を見てくれた球団に対してプレイヤーとしてよそでっていうことを考えるのはちょっと違うのかなっていうのがやっぱりあったので、ただ体は元気です。16年長い月日が経ちましたが、ご自身で振り返るこの16年の年月というのが、はい、プレイヤーとしてどんな日々だったんでしょうか。まああれですね、思い描いたものとはもちろん違ったことが多々ありましたし、よく言われるもっとやれたのにっていう気持ちが絶対引退するときには出るってよく聞きますけど、僕もやっぱり同じでしたね。なんかもっとこうしたらよかった、ああしたらよかった。でも特にやっぱり落合監督の時にもう少し僕がこうなんて言うんですかね、いろんな意味で素直にというか、なんて言うんでしょう、大人だったというか、したらそれがもう少しそこが僕がなんかこうあの時に人が向けれてたらもっとこうだったかな、ああだったかなっていうのが今となってはですけどね、思うことはありますね、はい。今実際名前が上がりましたが、数々の監督のもとプレーされてきました、はい。それぞれの監督いろんな思い出があると思いますが、はい、ご自身の中でプレイヤーとして運命的な出会いを感じる監督というのはいらっしゃったんですか。そうですね、まあ、でもやっぱり僕が最初入団した時が落合監督だったので、まずこの世界に僕が入るきっかけになった方ではあるのかなというのも思うし、でも僕をすごくまあ、なんですかね、落合監督が、まあ、取っていただいて、そこで優勝争いさせてもらって、でそこから、まあ、監督何人かの監督にこう選手として関わってきましたけど、一番なんかこうなんですかね、これないいんですかね、こんな話して、なんか一番僕がなんて言うんでしょう、僕を輝かせてくれた方は僕は森さんって思ってます、正直。だし、なんでしょう、というより僕が一番期待に応えれたのがたまたま森さんの時だったのかもしれないですけど、他の監督の方にはもっとこうなってほしい、あってほしい、こういう結果を出してほしいって思ってもらってることに応えれてなくて、自分も歯がゆい思い、情けない思いしながらやっぱプレーしてきて、でも自分の中で一番なんかこう仕事ができて、その応えることができたっていうのは森さんなのかなっていうのはありますね。まあ、一方で去年今年と、はい、まあ、なかなか一軍のチャンスを手にすることができない2シーズンだったと思います、はい、非常に精神的にも苦しいシーズンを過ごされたんじゃないかと思いますが、最後の2年というのはどんな思いですか。何ですこれ、3時間ぐらい話すけど大丈夫ですか。でも普段今まで正直あまり接する機会のなかった若い選手と本当に一緒にプレーする時間、過ごす時間が長くて、よく現代っ子だとか言いますけど、今の子だねとか、それってどういうことかっていうのをもう身に染みて分かる2年間だし、でもその子、そういう若い選手たちが本当になんか頑張ってる姿とか、あと何かこうアドバイス求められたらきちんとそれに対応したり、なんかこう今まではやっぱりプレイヤーなんで、今まではとかももちろん
あの引退するまではもちろんプレイヤーなんですけど、この2年間っていうのは自分がこういうことをもっと早く気づいてればなとか、知ってたらなとかっていう思いで、いろんなことを経験したからこそのものっていうのを若い時に気づけてたらどんなに違うかなって思うことがやっぱり長くやらせてもらったわけであったので、そういうものをやっぱり若い選手に伝えることができたかなと。だからそういう意味では今まではプレイヤーとして、例えばじゃあ2軍にいます、1軍に自分以外の選手が上がるっていうことに対してはもう悔しさしかなかったし、でもこの、まあ、この何ですか、3年間ですかね、頑張っている選手だったり、あのこう一皮むけそうでむけないけど、あ、これきっかけになったかなって思うような選手とかが一軍に、明日から一軍に呼ばれたんで行ってきますって言われた時に、まあ、悔しいとかっていうのは全くなくて、本当に頑張ってこいっていう、思いで、で、まあ、一軍でプレーしてた若いとか中堅のやつが二軍に来た時もやっぱ話す機会も多くて、でいろいろ話をして、で、まあ、あだこだあだこだ話をしながら、その選手がまた一軍に行ってきますってなった時はやっぱ本当に頑張ってこいっていう思いで言葉をかけたり、まあ、そういう風になったということは、僕が自分自身選手としての舞台から、まあ、ゆっくり降りてたのかもしれないですね。なのでこの3年間は、最初それまでの13年とは、まあ、違う3年間を過ごしたんじゃないかなっていうのはありますね。はい、愛知県は豊岡市でお生まれになって、はい、でも地元球団で、はい、まあ、地元のファンの皆さんに愛されながら過ごした16年だったと思います。まあ、特に地元豊岡市では大変な活躍と人気がございましたが、この愛知県のファンの皆さん、豊岡市のファンの皆さんに思うことというのはありますか？ずっと僕豊橋で結果出なくて、初めて豊橋で試合やるって言った時もすごい応援来てくれて、すごい声援をくれてっていう中で、なかなか結果が出ず、やっと結果が出た、ヒットが出た時にサヨナラホームラン打って、その次の年にまた逆転スリーラン打ってっていう、たまたま重なって、まるで豊橋でめちゃくちゃ活躍してるみたいに言ってもらってますけど、そんなでもないですね実は。だけど間違いなく言えることは、僕の成績はそんなでもなくても、いろんな球場行きましたけど、一番声援を送ってくれるのは市民球、豊橋市民球場だなっていうのは今でももう感じますね。だし、なんかなんて言うんでしょう、本当に球場全体が自分の味方でいてくれるというか、なかなかやっぱ本当の地元で試合できるってないっていうのが分かっている中で、毎年のように、まあ、本当に自分の地元の少年野球で使った球場で試合ができて、みんなが応援来てくれてっていう、本当に幸せだったなっていうのは思ってますね。はい、まあ、落合監督の名前が出ましたが、はい、またこれで、強き時代を知る選手の一人、チームを去るということになります。もうどうですかね、僕はもう本当に今の自分が落合監督の時のチームの中でプレーしてたら、強いチームで試合で一緒に本当の意味で戦力としてプレーできてたらあれなんですけど、当時はもう僕の最初の6年、もちろん試合でずっと出してもらってた時もありますけど、でもやっぱ勝たせてもらってる、先輩たちに勝たせてもらってる中で一緒にいさせてもらったっていう、自分がその勝ちに貢献したんだ、その年6年間、僕6年間多分一緒にプレーさせてもらってますけど、6年間自分がその勝ちに貢献し続けてきたんだっていうわけではなかったので、だからなんか強いドラゴンズを知るみたいなのって、僕は強いドラゴンズについてってたという感じなので、あまりなんかこうその言い回しが僕は正直しっくりこないというか、なんか
やっぱりある程度年いって自分がチームの中で引っ張る立場になった時に強いチームを強くいたかったなっていう風に感じるし、その当時レギュラーでバリバリやってる先輩たちにこう、まあ、勝ちを経験させてもらったことを伝えるっていうことはできるだけしようっていうのはしてましたけど、だからそういうのも考えるといろいろとこう歯がゆさがやっぱりどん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 出てくるので、今はあんまり考えないようにしてるんですけど、でもだからさっきも最初に言った通り、あの時にもう少し僕が選手として一皮も二皮も向けてたらもっと違う思いで入れたのかなとかは思いますね。まあ、逆に今ドラゴンズは、まあ、チーム全体として若返って、はい、ちょっと成績的に苦しんでいるというのが進んでいます、はい、まあ、藤井敦としてこう後輩たちに託したい思いとかそういうものがあれば、本当にいい選手がいっぱいいると思うんですよね、若い選手って。今の中日の若い選手、25歳以下の選手たちって、なんかこう、皆さんが多分思うよりも、すごい可能性を秘めた選手多いと思うんで、なんかこう、いい空気を作ってというか、そういう選手、若い選手たちがきちんと厳しさはやっぱなければダメだと思うんですよね。若い子に合わせてなあなあな空気ではやっぱりドラゴンズというチームはダメだと思うんで、厳しさの中にもでも、まあ、楽しさというか明るさというかがあって、若い子たちが、まあ、のびのびやれとは言わないですけど能力を発揮できるようなそういうチーム環境というか空気を、まずは今あのベテラン中堅の選手で作ることによって、若い選手が伸びてきたらすごい楽しみだし、めちゃくちゃ強くなると思うんで、なんか優勝旅行に行けるように、優勝旅行っていいよっていうのを経験してほしいなっていう思いが一番あるかもしれないです。まだ13日ですかね、セレモニーということになっています、はい、最後の姿をお見せすることになると思います。どんな言葉で、どんな、まあ、プレーがあるかどうかまだはっきり分かりませんが、どんな姿を最後お見せしたいでしょうか。どうですかね、まあ、うん、寂しそうじゃない姿がいいですね。なんか、あ、藤井敦史らしいなって思われるようなユニフォーム姿でいたいそうです。最後、笑ってお別れ。笑えるといいですね、本当に。ちょっと今日泣く準備してきたんですけど、あんまりちょっとなんか泣ける話が森さんからちょっと出てこなかったんで、みんな結構引退会見泣いてたんで準備してきたんですけど、まあ、僕が多分感動エピソードがなさすぎたっていうことだと思うんですけど、まあでも最後どうなんでしょう、ユニフォームでみんなと最後の挨拶をしたらちょっとはね来るかもしれないですけど、今は笑ってというか、まあ能天気な明るさのままでいたいなと思います。現状、はい、まあ、来年以降ですね、あの藤井敦史さんの第二の人生プラン、はい、描いていることもしあれば、まあ、このさっきも言いましたけど、ゆっくり引退を意識しなすることもあっての過ごし方を過ごしてきたんで、まあ、いろいろとこうプライベートで出会う方とかには話をしたりとかもしているので、まあ、今ここで何やりますっていうね、あれはちょっとなんかあれなんで、けど野球より稼いでんなってなるようにしたと思います。ファンの皆さんも当然指導者としてユニフォームを着てくださる、そう願っているファンも多いかと思います。願われてますかね、そんなことまあでもそういうふうに、もし縁があってそんなことになれば
ありがたいことだなと思います。わかりました。代表質問以上とさせていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。では放送各社どうでしょうか。はい、では放送以上となります。ありがとうございました。ありがとうございました。